滋賀県流山市で学習塾を出たまま行方不明となっていて、8日から公開捜査に切り替えられていました。警察には多くの情報提供が寄せられて大丈夫ですか？昨日11日千葉県野田市の住宅街に不審な乗用車があると通報が入り、後部座席でぐったりとしていた女子生徒が発見されました。それと一緒にいたのも任意同行の上、未成年者略取の疑いで、そんなことあるわけないじゃないですかね。本日に入り誘拐監禁などの疑いで逮捕されました。逮捕されたのは千葉県流山市の無職鈴木達夫容疑者です。警察によりますと、鈴木容疑者は今月2日、千葉県流山市の中学3年生の女子生徒を塾帰りに待ち伏せし、用意した乗用車に押し込み連れ去ったとして誘拐や監禁などの疑いが持たれています。警察の調べに対し鈴木容疑者は黙秘をしているとのことです。警察は女子生徒の連れ去りを計画した、すいません、います。いちこさん、はい、本当見つかってよかったです。はい、ご心配おかけしました。咲ちゃんによろしく。